みっちゃんです。今日は、ニュージーランドに住む方はぜひやってほしいお金の増やし方についてお話しします。これは絶対知っておくべき情報だと思うので、皆さん最後までぜひ見てください。チャンネル登録してない方はよろしくお願いします。では早速いきましょう。皆さんニュージーランドってなんかどういうイメージがありますか？物価が高くて生活がしづらいっていう印象を持ってる方もいると思うんですけれども、なんとニュージーランドは、銀行にお金を預けた時の金利がすごく高いんですね。日本で銀行にねお金を、普通口座とか定期預金とか入れてる方は分かると思うんですけど、日本は、日本の金利は今 0.001% で、定期預金でも、会社によって違うんですけど 0.2% くらい最大でもっていう感じだと思うんですよ。なんとニュージーランドすごいですじゃあどういうのがあるかっていうのをまずざっくり説明しちゃうと、私が使ってるのは ANZ 銀行っていう銀行なんですけれども、ちょっとその他についてはわからないんですけど、今回はこの有名なみんな結構使ってるメインのこの銀行について話したいと思います。利息を受け取るには、3つ種類があって、まずが ANZ シリアスセーバーアカウントっていう、これが、月の最終日までに出金を行わないで20ドル以上を入金してるとプレミアム利息って言って 4.5% の、年利になります。なんで日本と比べるともう全然違いますよね。もちろん、税金、その収入とかによって税金がそこから引かれるんですけど、それだとしても日本で銀行に預けてるよりも全然違うんですよ。で、私も、作って早速、利息をもらったんですけど、びっくりしました。日本じゃもらえない金額もらいました。で、次が ANZ オンラインアカウント。これは、無料の自動引き出しがあって最低入金額がないです。なんでいつでも引き出せるんですけど、これは年利 2.75%。で、最後にこれが ANZ タームデポジットっていう、これは定期預金ですね。これはどれぐらい預けるかによって違うんですけど、あと投資するのに1万ドル以上が必要なんです。なのでこれ以上持ってる方は考えてもいいかもしれないですね。で、投資期間は30日から5年まで選ぶことができます。で、270日で年利 6% になります。なんで日本で今新NISAがすごい盛り上がってると思うんですけど、実は海外に移住する方はその海外赴任とか会社での都合以外っていう場合は新NISA口座使えないんですね。なんで私もそれでちょうどやろうって思ってた時にそうだったんで、どうしようっていうことだったんですけど、ニュージーランドでねこれだけの利息をもらえるのであれば全然いいなって思って、なんでこれワーホリだとしたら1年くらいしかいないと思うんですけど、その後も日本に帰国する時はアカウントを閉じないで帰った方がその分利息をつく。ただいろいろな条件があって、そのなんていうんですか、日本も同じだと思うけどその動きがないと
凍結されたりっていうのがあるんで、そこら辺はまあ自分で気をつけながらやった方がいいんですけど、まあ、デビットカードの日付とかも切れたら日本から申請ができるみたいなんで、それに日本でもそのデビットカードを使えるので、帰国する際もね、そこにお金入れとければそれだけで、利息が増えるので、すごいいいなと思いました。いいなって思ってます。で、帰国の際は冷凍にも注意した方がいいと思いますね。なんで別に帰らなきゃいけないからって言って口座を閉めて、レート関係なくね、日本円に戻すってなるとやっぱりお得じゃないので、そのタイミングに合わせてね、できた方がいいと思うので、そういった理由もあるし、まあそのね、金利が高いっていうことが一番ですよね。これは本当にすごいですね。なんかその金利がつけばもうそれでどんどんお金が増えていくわけじゃないですか。まあ、元の資金が必要ですけど、それは日本ではできないことなので、だって日本で100万円預けてても本当いくら数十円ぐらいしかもらえないですよね、1年で。で、前にもワーホリのビデオ作って、ワーホリ前の準備について動画撮ったと思うんですけど、その時にもお話ししたワイズ、これがまあニュージーランドから日本円からニュージーランドドルに変える時もその手数料が安いので、それを使うのがいいかと思います。普通の銀行、まあ三菱とか、あとまあどこでもそうなんですけど、だいたい海外送金をオンラインで申請した場合は3000円ぐらい、海外送金に手数料がかかります。ですけどワイズの場合だと国によってちょっと手数料が違うんですけど、少額であれば全然ワイズの方が安いです。例えば10万円をニュージーランドドルに換金したい場合は800円ぐらいの手数料で送ることができます。なんでこっちに来る時もその現金を持ってたら危ないと思うんで、そこに入れといて、そのデビットカードで払う。で、日本円から必要な分、日本円からニュージーランドドルに変えることもできるので、絶対持ってた方がいいカードだと思います。日本に戻った時もね、同じようにニュージーランドドルから日本円に戻す時に使えると思うので、そのリンクの方を、今洗濯機が終わりました。なので載せとくので、皆さんそこからまだ作ってない人はぜひ作った方がいいと思います。おすすめです。なんで今日はそのニュージーランドの高金利についてお話ししました。これをね、知らないで普通の普通口座で金利なしでお金を保管するのはもったいないと思うので、この預金口座を使ってうまく生活していけるといいですね。逆に言うとニュージーランドに長く住む方であればすごいお得な情報だと思います。皆さんもぜひ試してみてください。うるさいな。では終わりにします。最後まで見てくれてありがとうございます。じゃあ皆さん良い一日をお過ごしください。バイバーイ。